こんにちは、隙間のリリーです。メデで学ぶハワイ語ミニ講座第8回目です。よろしくお願いします。今日はハワイ語の基本語順についてお話ししたいと思います。この絵で描いてるのがハワイ語の語順を絵にしたものなんですけれども、それに合わせて日本語をこう並べてみてます。見ます、私、見たんです私とかって言われたら、何をって聞きたくなりますよね。何を見たん、いつ見たん、どこで見たん、さらにもうちょっと説明してほしいって思いますよね。でハワイ語は何をしたのか、誰がで、それをさらに説明するフレーズがその後に続くという、そういう語順になっています。そしてこの頭であるという意味で、ポー、ハワイ語で頭のことをポーで、へそのことをピコで、これはこれタコの絵なんですね、実は。でタコの足っていうことでアベ、さらに説明する言葉はこう後にこういくつでも連なるという意味で、足アベって言われるんですけど、この説明のフレーズを作る、代表的な言葉にこの「い」っていうハワイ語があるんですね。この説明のフレーズに「い」が使われることが非常に多いです。で今日はこの説明のフレーズってどんなのかなっていうところを探りながら、ハワイ語の語順の説明をもうちょっと続けたいと思います。説明のフレーズ、いで作る、いで始まる説明のフレーズなんですけども、説明のフレーズいの意味は動詞で決まる。どういうことかというと、このいそのものにこうイコール何ってこう訳を当てられるような意味はなくて、どういう動詞と一緒に使うかでいの意味が決まってくる。そのあたりをお話ししたいと思います。2つ文章を挙げています。犬はこれ犬は飲むっていうハワイ語です。会う、犬は会うで、私は飲みますときたら、何を飲むかっていうのが後ろに来そうですよね。バイは水です。イカバイで、この犬は会うに続くイカバイは水を、だから水を飲むという意味になりますね。この場合のいは水をのをにあたります。目的語を記しているわけですね。もう一つ、この下の方はヘレアウ、ヘレはこう行く、移動するっていう意味ですけど、ヘレアウ、行きますって言われたら、どこに行くのかが続きそうですよね。この場合のイカバイは、水辺にとか、水辺の方にとか、場所とか方向を表す意味になりますので、このいはさっきの水をとこう目的語を表したいとは意味が違うんですね。でもイカバイっていうフレーズ自体は同じで、このどういう意味の動詞と一緒に使われているかでいの意味が変わってくるって、そういう使い方をするのがいいです。もう少しいの説明を続けたいと思います。今のイノとヘレの説明をもうちょっと続けてから次の話に行きたいんですけども、これですね。イノは飲む、何を飲むかっていうのが、何を飲むかという目的語を取るという動詞のことを他動詞って言います。イノは他動詞でした。でヘレは行く、これはイノみたいに目的語を取らない、飛ぶとか跳ねるとか
そういう動作を表す言葉が多いですけど、目的語を取らない自動詞、自動詞か他動詞かでさっきの「い」で始まる説明のフレーズの意味が変わってくるという話だったんですけども、もう一つ他動詞でも自動詞でもない動詞、状態動詞と一緒に使う時の「い」の説明をしたいと思います。状態動詞って何って思われたかもしれないんですけど、どういう状態かを表す動詞で、ここではプルペーっていう濡れている状態であるという動詞を例に挙げています。さっきの、説明のフレーズはさっきのイカバイで同じなんですけども、プルペーアウ、私は濡れていますと来たら、水をっていうのはおかしいですよね。この状態動詞と一緒に使う「い」のフレーズは原因とか理由を表す場合が多いです。でこの場合だと水のせいで、水が原因で私は濡れると、そういう意味合いになります。状態動詞と一緒に使う「い」は原因とか理由を表すと覚えておくと、意味を考えるときにすごく助けになります。で次にメレのハワイ語で「い」の使い方を確認してみたいと思います。カイマナヒラと皆さんよく、ご存知だと思う、知ってる方が多いかなと思ってこのカイマナヒラを選んでみたんですけども、カイマナヒラの歌の1番の歌詞を挙げてみました。イワフォマーコーイカポーネイアイケイカナニオカイマナヒラ、この「い」のところに印つけてみたんですけど、たくさん使われてますよね。まずイワホ、これは外で、マーコ、私たち、ここにさっきのピコですね、主語が来てます。でイカポーネイは昨日の夜に、でイケイカナに動詞がやっと出てきました。見たんですよ。何を見たのか。イカナニをカイマナヒラ、イカナニはかなに美しいものを見たんです。で何の美しさなのかをカイマナヒラ、この「お」は「の」と訳していい「お」なんですけど、カイマナヒラの美しさを見ましたって、そういう、作りになっていて、で先ほどまず動詞が来て、で続いて主語が来て、その後に説明のフレーズが続くという話したんですけど、こんな風にメレのハワイ語は割とこう、そういう基本の文型というよりもメロディーに乗せる、で歌い手の気持ちを乗せるっていうところに、重点が置かれるので、もうその必ずしもその基本の文型、基本の語順になっているわけではないことが多いんですけど、あとここに動詞があるなと、ここに主語があるなとっていうところと、あとにそれを誰が何をしたんです、誰がと、でさらに説明するフレーズが「い」で表されていると、そのあたりを整理することができたら意味を取りやすい、そんな感じですね。でこのカイマナヒラの歌詞を先ほどのポーピコアベで書いてみるとどうなるか。最初にお見せしたのがこれですね、基本の語順ですけれど、この通りになっていないというか、タコが踊ってるというか、
コの絵をハワイ語で言うとキイヘエって言うんですけど、ヘエがタコですね、キイがイメージだから、ハワイ語の基本の語順を表すタコのイメージで、まずイワホでしたね。イワホマーコー、主語が次来て、でイカポーネイ、昨日の夜に、でイケ、見たんです、私たち見たんです。何を見たのか、イカ何、美しいものを見たんです。何の美しさを見たのかっていうおかいまなひら、ちょっとこう飾りがついているっていう、なんかこうタコが踊っている感じ。まあ歌詞の作りはなんというか、私はどこどこで何々をしましたみたいなこう説明文ではないので、割と自由ですね。自由ですねというか、絵にするとこんな感じになったりもするんですけども、意味を考えるときは基本の語順だとどうなるのかなというところが分かると、メレのハワイ語も読みやすいというところで、まずはポーピコアベっていう基本の語順と、でこうアベのハワイ語として「い」で始まる説明のフレーズがよく使われるっていうところと、まず押さえていただいたらいいんではないかなと思います。ハワイ語ミニ講座第8回目終わります。